何回転ですか？これで今160。160。はい。上げていきます。はい、お願いします。180。180。200。200。220。240。はい。300。材料がちょっと大きいからこの辺で。はい、ありがとうございます。それぞれどっかへ動画行ったとか、消えてもらったとかないように2人で撮っとけ。刃物台で展開します。はい。回しましょうか。はい。ちょっと、はい。長いんで。危ないよ。